السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی شفقتوں約束されたメシアの寛大さ、そして施しに関するいくつかの出来事を紹介します。ハズラツ・シェイク・ヤクーブ・アリサベル・ファニーは次のように記している。彼の寛大さは終わりのない川のようであり、彼の両手は真珠を降らせる雲のようであったと。それは降り始めると、降り注いだ者たちを満たし続けた。ラマダーンの月にはこれが飛躍的に増加し、彼は完全に秘密裏に困窮している者たちに与え続けたのである。実際彼は最も貴重なものでさえ他者に与えることを躊躇しませんでした。彼のこの特徴は彼の生涯のあらゆる段階で見られるのです。これはメシアとして任命される以前から堅調でありました。このような約束されたメシアの親切さと慈悲深さを語る中で、ミア・ガファール氏はアブドゥル・ガファール・カシミール氏が結婚した時のことを語っています。約束されたメシアは彼に2つの高価な宝石を与え、財政的に彼を支援したのです。これは彼がメシアに任命される以前の話で、まだ隠遁生活を送っていた時のことです。ハズレシェイクさんは、これが偶然起きた出来事ではないと記しています。むしろそのような出来事は多くあると。誰かが彼に何かを求めたにもかかわらず、彼が何も与えなかったことや、誰かの必要性に気づきながら助けや支援をしなかったことはありません。たとえその人が約束されたメシアに頼まなかったとしてもです。彼は非常に寛大で親切でありました。バシール・バッティ氏の母親はかつて次のように語っています。信徒たちの長であるハズレット・ミルル・モーメニン、二代目カリフであるハズレット・ミルザ・マフムード・エンマサーの結婚式の際、伝統音楽の演奏に携わっていた女性が太鼓を持って約束されたメシアの家にやってきて、それを叩き始めました。結婚式であったため、何かもらえると期待したとのことであり、それがそこの習慣でありました。約束されたメシアが太鼓の音を聞いたとき、彼はすぐにそれに注意を向け次のように言いました。彼女に太鼓を叩くのをやめるように伝え、彼女が求めるものを何でも与えなさい。それに従い彼女には4ゴルピーが与えられました。すると彼女は冬が来て寒いですと言いました。これに対して約束されたメシアは彼女にキルトも与えました。しかし彼女に太鼓を叩くのをやめさせました。ハズレット・ミルザ・バシール・ムサレタラノは次のように語っています。まず第一に、
明確に理解しておくべきこととして、約束されたメシアは特定の種類の衣服を好まなかったということです。彼の生涯の最後の数年間、彼は多くのシンプルで仕立てられた衣服を贈り物して受け取りました。特にコート、チョッキ、ズボン、シャツなど、これらはラホールのシェイフ・ラフムトラさんが頻繁に持参したものであり、イードル・アズハの際の贈り物でもありました。これが一般的に彼が着ていた衣服であり、しかしこれとは別に、彼は時折自分のために衣服を作らされることもあり、彼は通常自分のターバンを購入し、自分でそれを巻いていました。これらの衣服を作られ、着られていたと同じように、それらはまず絶えず人たちに与えられ、なぜなら人々が祝福された形見として絶えずそれを求めたからです。時には次のようなことさえありました。彼は祝福された形見として衣服の一部を与え、その代わりに着るための別のものをすぐに作らせたんです。洞察力のある人の中には自分の衣服の一部を彼に送り、同時に約束されたメシアに対して祝福された形見として彼が着ていた衣服の一つも与えてくれるように求める人もいました。ハズレ・ムフティ・モハマド・サディクさんは次のように記しています。約束されたメシアがかつて彼に次のように言いました。私はかつてポケットサイズの小さなクラーンを持っており、聖クラーンの小さな写本、それを持ち歩いていました。それは非常に明確な文字で美しく印刷されており、私はとてもそれを気に入っていました。しかし誰かがそれを私に求めたので、私はそれに与えました。求めてきた人を拒まないようにするためでありました。ハズレット・シェイクさんは次のように言っています。彼は郵便局員、配達員として働いていた住民でありました。ある時、私は分配のために大量の郵便為替を約束されたメッシュのもとへ持って行き、彼にその金額を引き渡した後、私は街中で残りの郵便為替を配達し続けました。4時頃に郵便局に戻り、処理済みの郵便為替を郵便局長に渡し始めた時、帳簿により明らかになったのは、私が誤って誰かに6ルピーを多く支払ってしまったことでした。私は非常に心配になり、なぜなら約束されたメシアに届けられた金額がかなりの額であったためです。郵便局長はアッラーだったという名で、偏見を持った非アハマディア信徒でありましたが、私にミルザ氏のところへ行って尋ねるのが一番良いだろうと言いました。私は約束されたメシアに再び迷惑をかけたくなかったが、郵便局長が何度も主張するために私は彼のところへ行き次のように言いました。今日私は誤って誰かに6ルピー多く支払ってしまいました。約束されたメシアは次のように答えになりました。親愛なる兄弟よ。私は正確にいくら受け取ったのかさえ知らないし、すでにその一部を使ってしまいました。すでに他の人々に分配してしまったということです。それでもあなたは貧しい人だから、私がこの6ルピーをあなたに与えましょう。しかし今後はもっと気をつけなさい。あなたは貧しいのだから。この出来事は約束されたメシアの高貴な人格と困窮している者に対する寛大さと慈悲深さを示しています。ハズレミール・マハディ・フセンシャーは次のように語っています。ある時、モーリー・モハマド・アッサン氏が私にチャシマイ・マシーの写本を求め、私は彼にこう言いました。約束されたメシアは常に一定数の写本を事務所に残しておくように指示しています。なぜなら、政府が時折出版された写本を要求することがあるからです。したがってあなたに与えるための余分の写本はありません。しかし、約束されたメシアから許可を得たならば、一つ手に入ることができるかもしれない。そこで、モルビー氏は約束されたメシアに手紙を書いて、要約するとこのように書きました。ジャシマイ・マシーの写本は事務所に20部しか残っておらず、私は一部を必要としています。もし差し支えなければ私に一部与えることをお許しください。約束されたメシアは手紙に一部取ってもよいと書き署名なされたのです。この出来事は共有の誠実さと純粋さを示すだけでなく、彼は事務所の方針と残りの写本の限られた数を率直に説明し、敬意を持って要請を行ったが、同時に約束されたメシアの寛大さも示している。
それらの写本は後で必要になった時のために予約されていたにもかかわらず、彼はそれでも求めてきた人の要請を拒まなかったのであります。時折、当時聡明な青年であったパンディット・モハンラルがパンディット・レイカラムからのメモや手紙を持って約束されたメシアの元へ来ていました。モハンラルの家族は約束されたメシアの家族と長年のつながりがあったため、彼が訪れるたびに約束されたメシアは決して彼を手ぶらで帰らせることはありませんでした。彼はいつも果物や上質な砂糖など何かの贈り物として与えていました。当時それは特に貴重な贈り物と考えられており、シェイク・ヤクーブ・アリ氏はこのように言います。パンデット・モハンラルは彼の家族もまた私の家族と友好的な関係を築いており、それは私の父の代からのものでありましたが、よくこれらの出来事を私に語ってくれました。彼はいつも次のようにおっしゃいました。約束されたメシアは私に大変親切に接してくれて、いつも笑顔で迎えてくれ、決して手ぶらで帰らせることはありませんでした。ある時約束されたメシアは私に非常に素晴らしい連合をくれました。私はそれを持って帰って、私が戻るたびにパンデット・レイクラムが尋ねるのが習慣になっており、彼は何を持ってきたのかと尋ねると、私がリンゴを持ってきたと彼に伝えると、彼はそれを欲しそうに見つめ、次のように言いました。さあ、私にも少し分けてくれと。パンデット・モハンラルは私が冗談めかして次のように答えたと。あなたは敵の家から来たものを食べるべきではない。あなたは約束されたメシアの名の知れた敵対者であると指定しているのになぜ彼の家からの贈り物を求めるのかと。彼は何も言わず、彼はすぐに私の手からリンゴをひったくり食べ始めました。ハズレツ・シェイク・ヤクーブ・アリさんは最後に次のように述べています。モハンラッルは常に証言していた。彼は約束されたメシアから親切さ、寛大さ、そして気前の良さしか経験しなかった。ハズル・ムンジ・ザファル・アマさんは次のように語っています。約束されたメシアはムスク、ジャコを保管していた。ある時私は少し欲しいと言い、彼は私の前に容器を置き、好きなだけ取りなさいと言いました。私はほんの少しだけ取り、彼は微笑みながら、それはほとんど何もないようなものだと言い、そして彼自身が約1から1.5トラを測り出し、つまり11から17グラムの麝香を私に与えてくれました。ムスク、つまり麝香は今日でもそうであるように非常に貴重な物質であり、香水や薬に使用されます。しかし約束されたメシア自身の所有物の金銭的価値を気にすることはなく、彼の唯一の関心事は最高水準の寛大さと高貴な人格を示すことでありました。ハキーム・ムフティ・ファズル・ラフマンさんは次の出来事を語り、約束されたメシアの深い慈悲と寛大さを友人たちに示していました。私と妻が子供を出産し、7日目のマグリブの時間頃、彼女は髄膜炎の兆候を示し始めました。当時、この病気が流行で広がっていたため、私は非常に心配になり、マグリブの礼拝の後、私は急いで約束されたメシアのもとへ行き、妻の状態を説明しました。彼はこう言いました。これは非常に危険な病気の始まりのようだと。すぐに彼女に10ラティ、つまり 1.82 グラムのアサフィテダを与え、彼は彼にアサフィテダを処方し、それから1時間か1時間半後に戻って私に病状を知らせなさい。医者の礼拝の後、私は戻って報告し、病状は悪化しましたと。良くなるどころか悪化しましたと。すると彼は次のように指示しました。彼女に10ラティのキニーネを与え、1時間後にまた私に病状を知らせなさい。私が眠っていると思わないように、遠慮をせずに男性用の階段から声をかけなさいと。1時間後、私は戻って改善は見られませんと言い、すると彼はこう言いました。それなら彼女に10ラティの麝香を与えなさい。私はこう言いました。こんな時間にどこでその麝香を手に入れるでしょうか。約束された飯は中に入り、一握りのムスクを、つまり麝香を持って戻り、次のように言いました。これで10ラティは十分だろう。私は申し上げました。フズール、これはそれよりもはるかに多いです。
彼は持って行きなさい。今後役に立つでしょうと。私はそれを受けているジューラティを図り妻に与え、1時間後私はもう一度戻り、彼女の状態がさらに深刻になったと彼に知らせ、それと彼は指示し、彼女10トラ、つまり116グラムのひまし油を与え、彼は彼女を助けるために薬を買い続け、私は家に帰り、彼女にひまし油を与え、その直後彼女は激しく嘔吐し、その病気において嘔吐は通常最終段階と考えられており、嘔吐後彼女の呼吸は苦しくなり、首は後ろに反り返り、視力は衰え、話す能力を失い、私はすぐに走って戻り、階段から声をかけました。私の声を聞いて約束された飯はドアを開けて、何かあったのかと。私は答えました。彼女の状態は危機的になりました。彼女は呼吸に苦しみ、首は膠着し、彼女は視力を失い、言葉を失いました。約束された飯は次のように言いました。私たちは今この世界が提供できるあらゆる治療法を用いたと。残る治療法は祈りだけである。家に行きなさい。私はこれから彼女が、アッラーが彼女に回復を与えるまで、祈りから頭を下げることはないと。これらの言葉を聞いて私は家に帰り、妻にこう言いました。もう何も心配することはない。あなたの件の責任を引き受けた方が自ら、担当してくださったのだから、その時までに午前2時になっていました。私は妻をその状態に残したまま隣の部屋に自分のベッドを敷き、中でこう言いながら眠りつきました。約束されたメシアはこれから祈るとおっしゃる。私にできることはもう何もない。翌朝私は食器の音で目を覚まし見上げると、妻が私のベッドの足元で台所用品を整理しているのを見ました。具合はどうだと私は言うと、彼女はあなたは眠っていましたね。その後約2時間後、アッラーが私に恵みをお授けになりました。すべての賞賛は、万有の主であるアルラに属すると。この出来事は約束されたメシアの模範的な水準と友人たちへの慈悲と彼らに対する寛大さの両方を示しています。ハズレツ・シェイフ・ヤクーブ・アリサウは次のように綴っています。カディアンにニハール・シン・ジャットの男がおり、彼は若い頃、粗野で愚かな男であり、彼は軍隊に服役しており、年金も受け取っていました。彼の家は壁を隔てて隣接しており、カーン・バハルダル・ミザ・ソルターネモさんの応接室と彼はつながっていました。彼は教会の激しい敵者であり、彼の扇動により深刻だが虚偽の刑事事件が提起されました。約束されたメシアの初代カリフであげ、ハゼレトのハキム・オリ・ヌルディンさん及び他のアハマディア信徒たちに対してです。彼は常に他の者たちと一緒にアハマディア信徒に嫌がらせをし、彼らに暴言を吐くことが彼の日常的な習慣がありました。これらの裁判が進行中であったまさにその時期、サンタシンという名の彼の甥いの妻に、ムスクが、つまり邪行が必要となりました。邪行は他の場所では手に入らなかったのではなく、非常に高価な物質であったため、この状況で敵対者であったニハルシン自身約束されたメシアの家のドアにやってきて息子を求めました。彼が声をかけると約束されたメシアはすぐに出てきて、一瞬たりとも彼を待たせることはなく、彼はその要請を聞くや否やすぐに中に入り次のように言いました。ここで待ってなさい。今すぐ持ってくるから。彼はその後、約半トラの息子を持って戻り、それを彼に手渡しました。ハズレシェイフ・ヤクーバリサは次のように記しています。伝染病が国中で広がったとき、約束されたメシアは、アッラーからの神聖な啓示と導きのもとで薬の調合を始め、それをテリヤケ・ラヒ、つまり神の解毒剤と名付けました。そしてこの薬には決まった調合法はなく、むしろアッラーが含めるように導いた材料を微妙な啓示、繊細な神聖な啓示を通じて彼は集めてそれに従って加えたのです。従来の医学の原則には注意を払わず、材料の重さや量さえもっぱら神聖な導きのもとで決定された。つまり導かれるのがままに彼は加え続け、数千ルピー相当の貴重な材料がこの薬に組み込まれ、他の高価な薬効成分として使用され、薬が調合されたとき約束されたメシは非常に簡単にそれを分配し、彼は一粒の薬や粉薬でさえ誰からも代金を取らなかったのです。実際人々が遠方からそれを求めたとき、彼は完全に自費で、その書き留めの
小包として彼らに送ったのです。ドクター・サディク氏はこのように述べています。誰かが2から3マ社、その薬を求め、しかし約束されたメシャはより多くの量を容器に詰め、それを書き留め郵便で送ったのです。イルファーニ氏はこのように綴っています。私も少し求めたとき、約束されたメシャは私に非常に大量に与えてくれました。これはテリアク、この薬に関してだけ彼の習慣ではなく、むしろ薬に関しては彼の人格はそのようなものであり、求めた人々に瓶ごと渡してしまうこともよくありました。場合によっては彼は非常に高価で高品質の弱を、ムスクを最も激しい敵対者たちにさえ与え、その出来事はすでに前述しました。ハズレツ・シェイクさんは次のように述べています。ある時、私に、ムスクが必要になった時、当時、カディアンではそれを手に入手するのは不可能でありました。私は約束されたメシアにそれについて尋ねると、彼は私に必要としていたより量、はるかに多くのものを与えました。カプールタラのムンシさんはこのように述べています。ある友人が多大な努力をし、かなりの金額を費やし、誰かの特定の薬の成分を調合するために処方を入手しました。それを調合した彼はその薬と処方を約束されたメシアに提示し、別の友人が私にその処方を入手するように頼んだが、その友人は誰とも共有しようとせず、私たちは約束されたメシアのところへ行き、ある友人がフズールに、薬効成分を提示しました。彼はそこの瓶をそこに持って行っていいですと。私は、処方はどうでしょうかと尋ねると、フズールは、それもそこにすぐに置いてありますと言いました。そこで私はその成分、薬、薬効成分と書かれた両方、処方の両方を取り、その友人の見せて、あなたは誰にも教えなかったが、私に持ってきた。これこそがそうだと。約束されたメシアのところへ行き、フズール、それを人に与えてしまいましたねと約束されたメシアは次のように言いました。彼がそれを求めて私のところへ来たので与えたまでだと。約束されたメシアは私たちはミルザ氏の約束されたメシアに私はこう言いました。私はミルザ氏の処方箋のノートを持っていると。もし医学的な処方が欲しいならそのノートも与えようと。アゼルムフティ・モハマド・サデさんは手紙の中で約束されたメシアに次のように書いています。妊娠のためしばらくの間、私の家庭では家で食事が準備できないほどの困難がありました。パンは他の人が焼くことができますが、調理された料理を準備するのは困難です。したがってしばらくの間手配していただけますよう、慎んでお願いいたします。ランガルからのカレーが私の家に送られるよう、これに対して約束されたメシャはミヤ・ナザムディン氏の手紙を書きました。彼はランガルの責任者、つまり共同厨房の責任者にこう指示したのです。ムフティ氏にはランガルから良質なカレーを1日2回提供しなければならないし、これは指示ですと強調しました。ハゼル・モハマド・イスマイルさんは次のように語っています。約束されたメシアはかつて西ビに代表団を派遣し、預言者イエスに関する事柄を調査させようと意図しました。代表団はミルザ・コダ・バフシェ・モルビ・クトブディンサー、そして3人目のメンバー、つまり語れて私の父であるミヤ・ジャマルディン氏で構成されており、これらの人々はくじ引きで選ばれました。約束されたメシアは3人の方々にそれぞれ50ルピーを与え、旅のための衣服やその他の必需品を準備させ、彼らはまた彼らのために送別会を開き、しかしある事情による訪問は後に中止されました。旅が中止になった時、私の父は約束されたメシアに50ルピーを返してと言ったと。フズールは次のように言いました。私たちが一度誰かに与えたものを取り返さない。父が彼に帰った後、この出来事を私に語ってくれました。ハズレット・マリク・グラム・フセン氏は次のように語っています。1894年から1895年のジャルサのこれはムフディス・シャールコティさんも出席しており、彼は料理と食べ物が大好きでありました。彼は約束された者の面前でシャブデークと呼ばれる料理について大いに語り、次のように言いました。フズール、シャブデークは非常に美味しい料理です。中にはお肉や野菜などが材料が使われ煮込まれます。約束されたメシは私を呼んで次のように言いました。シャーシさん、彼の好きなものを何でも彼が必要としているだけの材料を提供してください。それに従い肉は地元で調達された株はバタラから持ち込まれ、夕方に向かって4つの大きな鍋が火にかけられ、
米も最も有名な店から購入されました。その量は2から2.5マウンドであったと。朝にはサイード・ホムセドシーの希望通りにゲストに食事が提供されました。ハズレット・ミルザ・バシール・アマサーは次のように述べています。ムンシー・ザファル・アハマド氏は私に次のように手紙で書きました。かつてジャルサ・サラナの際に資金が底をついたことがありました。当時寄付を集める定期的なシステムはなく、特にジャルサ・サラナのためのものもありませんでした。むしろ約束されたメシアが個人的に費用を負担していました。自身の資金からです。ランガルの責任者であったコー・ミール・ナセル・ナワーブ氏がお越しになり、その夜ゲストのための食料が残っていないと報告しました。言い換えれば費用は使い果たされ、お金は底を尽きたと。食料の備蓄も枯渇していると。ゲストに食べさせるためのもう何も残っていませんでしたと。約束された飯は言いました。ビビさん、いくつかの宝石を持ってきなさい。それで透明の必要を満たすのに十分かもしれない。言い換えれば約束された飯はハズレット・アンマジャンから宝石を持っていき、それを売却する資金を調達するために使用しました。食料を手配できるように指示したのです。それに従い宝石は売却されるか質に入れられ、ミール氏はお金を持ってきてゲストのために必要な食料を手配し、2日後の夜、ミール氏は私の前で再び言いました。翌日のためのものは何も残っていない。宝石から調達した資金は2日持ちましたが、今後どうすればいいのでしょうか。約束されたメシアは言いました。私たちは目に見える手段でできる限りの手配をし、私たちは持っているすべてのものを与えた。私にできることはもう何も残っていないと。この人たちは神のゲストであり、アルラーのために来ていると。彼らはアルラーのゲストであり、彼自身が手配してくれるでしょうと。ムンシー・ザファル氏は翌朝の8時に郵便配達員が到着したとき、約束された目は民主氏を私を呼び、郵便配達員は手に約10から15の郵便為替を持っており、それぞれ50ルピーまたは100ルピーでした。送り主はジャルサに出席できないためにゲストの費用のためにお金を送ると書いてありました。約束された道は郵便為替を受け取り、その後アルライの信頼についての講話をしました。ユシー・ザッファルさんはこのように言います。約束された飯は参加者たちにこう言いました。世俗的な人が金庫に入れられたお金に自信を持ち、いつでも好きな時に取り出せるようにしているように、アルラに信頼を置く者たちはアルラに対してさらに大きな確信を持っています。必要があるときにはいつでもアルラがもうすぐ手段を送ってくださるのは確かです。このように約束された飯は次のように言いました。彼らはアルラのゲストであり、彼のために来ているのだと。彼らは確かに祈りも捧げていたことだろう。そしてアルラへの信頼は揺るぎないものであったと。アルラは自ら手配したのです。ハズレット・ミア・アブワさんはこのように述べています。約束された飯は次のように言いました。飢饉と伝染病が同時に起きているのに、それでも人々は悔い改めなく、彼らは飢えて死んでいく。それから3年後、伝染病が国中に広がり、約束されたメシアはハディースに言及されている飢饉について述べました。聖なる預言者の言葉とアルラーの約束は成就した。一方、約束されたメシアはモーリビ氏に約束されたメシアの初代カリフに指示しました。可能な限り多くの穀物を調達すべきであると。当時約束されたメシアご自身がランガルの手配を監督しており、飢饉の恐れと飢饉があったため、彼はまず穀物やその他の食料を手配するように指示し、約束されたメシアの初代カリフにこの任務を授け、すぐに購入できるようにするためにしたのです。約束されたメシアの指示に従い、モリル氏は私からランガルのために30袋ほど購入し、そして寄付が不足していたため、約束されたメシアは家にあるすべての宝石を売却し、彼はモルビ氏に小麦を購入するために700ルピーを与え、当時は700ルピー非常に大金でありました。ハズレット・モルビ氏はその後、ミア・ナザムディン氏を小麦を購入するために村へ派遣しました。ミルザ・イスマイル氏も彼に同行し、彼らは穀物を購入したと言われています。インドのラジャスタン州の地域であるビカネールから避難してきた人々が私たちの地域にやってきて、そこで深刻な飢饉が発生しており、人々はその地域から来始めて、パンを求める叫び声が四方八方から聞こえてきました。約束されたメシアは指示し、
ランガルでは常に小麦を準備し、パンを常に用意しておくべきだと。彼は宮沢ダムシにこう言いました。パンを求めている者には誰にでもパンを与えるべきで、誰一人一人手ぶらで帰らせてはいけない。数日のうちに購入した穀物はすべて使い果たされ、約束されたメシはその後講話を行い、次のように言いました。これは一時的な問題である。そのような犠牲が常に求められるわけではなく、そのような報いが常に得られるものでもない。これは信者にとって特別な日々であり、全知全能なるアッラーがメンバーたちにこの万越のために努力できるようにしてくださること。この講話の結果、いくらかのお金が集まり、外部からもいくらか届き、その後さらに多くの穀物が購入され、このようにして飢饉の日々の間、このシステムは続き、誰が来てもすぐに食事が提供され、約束された飯はこのように言いました。いくつかの新聞で特定の国々において非常に多くの子供たちが飢えて死に、非常に多くの人々が死んだと呼んでいました。穀物が手に入らないので、穀物が手に入られるのは事実でアルラからの厳しい罰と怒りである。彼は繰り返しアルラが慈悲をおかけになりますようにと大きな懸念と苦悩を抱きながら約束された道はミジア・ナザムディンさんとモルビ氏に穀物について尋ねました。今日でも世界には同様な状況が存在する国があります。大きな困難があり、飢饉は蔓延し、穀物は手に入らず、あるいはインフレにより人々が食料を買う余裕がない状況です。人々は貧困と飢えで死んでいます。アルラの恵みの教会はそのような人々を認識し、どこでも人々を支援するための資金を送り、彼らの不可欠な必要を満たしています。メンバーたちもこの努力に貢献しており、アルラが彼らにさらに大きな能力を授けるように、貧しい人々や飢饉に苦しむ人々を助けるなる努力を続けています。ハゼルト・カズィ・ヌールディン・シャーはこのように述べています。約束されたメシア2代目カリフの時代に書かれたものですが、私は夜、ダール・ムシーで勉強する機会があり、私の同級生であった2代目カリフと一緒であり、ハズレット・モーリー・シェーラリさんが私たちに教えました。約束された道は女性たちに向けて講話を行っており、その時彼の講話の声は彼女たちに明確に届き、しかし残念ながら私は約束されたメシャが何を言ったのかを覚えていません。通常、ムラ・アフマド・ヌールさんがランガルのために小麦粉を手に入れて言っていました。小麦粉がロバに乗せられて運ばれたとき、アッラーはこの小生に機会を与えて、小麦粉の袋を持ち上げ、ダール・マシーに運ぶ機会があるとき、約束されたメシアがシャツの折り目に多くのルピーを入れて持ってきたのを見ました。そしてそれらをムライマドゥの衣服のポケットを入れ、数えることもせず、彼は小添にそのお金を与え、実情を次のように指示しました。ランガに必要なものを何でも購入しに行き、その手配が続けられるようにと。ハゼルト・ミヤチ・ラグディンさんは次のように述べています。ある時、私の喉がひどく収縮し、声が出せなかった。約束されたメッシは、ハズレット・モリン・ヌレジン氏にこう言いました。チラーグ氏の喉を見てほしい。声が出なくなったとはどういうことですかと。ハズレット・モリビさんは、しばらくの間彼を治療しましたが、効果はなく、その後ある時、ドクター・モハムド・フセン・シャーサーは、ドクター・ヤクーブ・ベイクサー、そしてラホールのドクター・ラブ・ハーンさんが、全員が偶然、同席していたとき、約束されたメシは彼らの前でもその問題を取り上げ、少年が声を失っている理由は何であろうかと尋ねました。ドクター・ヤクベイクさんは私の喉を診察してこう言いました。もしご指示があれば彼の喉の内部を切除することもできます。つまり、これは問題の中の問題であると。それを取り除けば、彼の声は回復するだろうと言いました。約束されたメシは何も答えず沈黙し、数日後彼はこう言いました。チラークさん、これから私は自らあなたを治療しよう。そしてその場で彼を見つめてこう言いました。あなたのために治療薬を準備しよう。神ご自身の知恵により、まさにその日アムリツサルから薬草医が到着し、マダールの歯で作られたピクルスの瓶を持ってきました。約束されたミシはそれを開け、これがあなたの治療薬だと。彼はすでに治療薬を準備するように言っていましたが、その後まるで合図されたかのように、そのようなものを準備する男が治療薬や保存食をこのマダールの歯のピクルスを持って到着したのです。そこで彼はそれが治療法であると宣言し、食事の時2から3枚の歯が、パンの上に置かれて彼に与えられました。それはとても食べやすかったと。そして約束されたメシア自身もそれを食べました。彼はこう言います。それは私に安らぎをもたらしたと。その時点で約束されたメシアは彼に瓶ごたえ、こう言いました。自分で最後まで食べなさい。そして彼がそうすると彼は完全に回復し、
ハズレット・ミルザ・アフザル・ベイクさんは次のように言います。私が初めてカディアンに来たのは1898年でした。法廷弁護士であった私の父、両方の名前がアフザル・ベイクと書かれているが、名前には誤りがあると思われます。私をタリムル・イスラム高校に入学させ、勉強を続けさせました。当時数人の寄宿生がおり、彼らの食事はランガル、共同厨房を通じて提供されていました。食事についていくつかの不満が寄せられ、私の父は約束されたメシアに子供たちが食事で苦労していることを伝えました。彼の親切心からすぐにこう言いました。自分の家から子供たちに食事を送ると、そして数ヶ月間、私たちの食事は彼の個人的な家庭から提供されました。時折、彼は子供たちが楽しむためにマンゴーやスイーツも送ってくれました。ホワジャ・アブドゥル・ラフマン氏、カシミール出身でありましたが、ハズレット・ミルザ・バシール・マサに語ったところによると、ハフィズ・ハメド・アリ氏は次のようによく言っていました。どこからでも約束されたメシアにお金が入ると彼は私を呼び数えずにお金を手渡しで次のように言いました。今持って行きなさい。次、いつになるかは誰にもわからないからです。ハズレット・ミルザ・バシーラムさんは次のように記しています。ハフィズ・ハメド・アリ氏は彼の個人的な従者の一人であり、彼は家庭の必要やゲストの世話のために彼にお金を与えていました。ハズレット・カーン・サイード・グラム・フセン氏は次のように語っています。ある時約束されたメシアは私をカディアンからバタランに使わし、鉄道で到着した時小包を受け取らせた。そしてそのために私に5ルピーを与え、小包は列車で到着しており、私がそれを受け取ることになっていました。小包はブドウの入ったカゴであり、わずか4穴しか請求されなかったのです。私がカゴを持ち帰り、彼へ提示したとき、彼は両手で、布を覆い、その引き先、ブドウを救い出し、最初に私に与え次のように言いました。これがあなたの分だと。私が残りの金額5ルピーを返そうとしたとき、彼はカゴを拾い上げ、中に運び次のように言いました。私たちは友人とは帳簿をつけないと。当時、私は15歳であったと彼は言います。ハズル・ムンシー・カズィ・マフブーブ・アラム氏は次のように言います。モーリン・モハマド・リーさんとホワジャク・マルディンさんはかつてペシャワールでパートナーとして一緒に法律事務所を運営していました。パートナーシップであったのです。モーリン・モハマド・アリ氏は後にカディアンに来ましたが、ホワジャ氏はそこに留まりました。約束されたメシアに対して訴訟を起こされたとき、これはカラムディによって起こされた訴訟を指していると思われます。フワジャ氏は彼の代理人となるためにペシャワールから来ました。約束されたメシアはマスジッド・ムバラクにいましたが、フワジャ氏が到着したとき非常に苦悩した表情で次のように言いました。ここに来るためにどれほどの苦労があったことか、神と彼の預言者だけが知っています。私は旅費を調達するために妻の宝石を膣に入れました。財政状況は非常に厳しいので、約束されたメシアはこう言いました。フワジャさん、お金が必要かならこちらへ来なさい。彼は中に入り、フワジュ氏も彼に続きトランクを開け2、3杯の大きな両手いっぱいのそこに入っていた硬貨を救い出し、それらをフワジャ氏の膝に続き、次のように言いました。これで十分ですかフワジャ氏、それとももっと必要ですかと。フワジャ氏はこう言いました。十二分に足ります。フワジャさんはその後、マスユ・ムバーレクでお金を数えたところ300ルピー近くになっていました。彼は翌日グルダースプールに向けて出発し、約束されたメシはそのお金を彼の膝に注いだが、全く数えることはありませんでした。そしてこれが彼の一般的な習慣であり、彼は従者のためにお金を数えることは決してなく、完全な信頼と信用を置いていたのです。私が幸運にもそのそばで過ごしたすべての時代の中で彼が従者に会計を求めることは一度も見たことがなかったと。
誰かが尋ねれば彼はただ与えたのです。ハズレシェイク・アブ・ヤクリ・エルファニさんはクワジャサーブに示された親切さに言及しながらこう言います。クワジャ・カマルディンさんは現在教会との関係を断ち切っており、つまり彼はジャマートから自らを切り離し、彼の恩人に対して敵意と敵対心を抱いています。つまり約束されたメシアは彼に数えきれないほどの恩恵を授けたが、彼は約束されたメシアの二代目カリフに対して敵意を抱いているのです。子孫に対してです。彼は約束されたメシアの寛大さ、慈悲、寛大さ、そして施し、個人的に広く経験しています。実際、彼は数多くの機会にこれらの恩恵を目撃しました。彼は繰り返し多額のお金を受け取りましたが、それらを受け取ったにもかかわらず、彼は一度もそれを認めることはなく、恩人に感謝の意を表すこともなかった。むしろ彼は自身の奉仕を自慢し続け、自分が教会に多大な奉仕を提供していると常に主張していました。ハズレシェイク・ヤクブ・ラズリさんは次のように述べていまして、私はこれを恩人に対する暴恩であり、彼の恩恵を完全に無視するものとみなしていました。モリーク・ラムディンに対する訴訟がグルダースプールで審理されていた時期、ある時手続きの中で約束されたメシアに手紙を見せ、それはペシャワールの彼の家から届いたものであり、彼らが直面している財政的困難に言及し、約束されたメシアはすぐに彼に現金500ルピーを与え、その後毎月100ルピーを与えるように指示し、そしてその後彼は毎月100ルピーを受け取り続けました。特に約束されたメシアの指示により、教会のメンバーはかなりの金額を寄付し、それらは訴訟の費用に充てられました。このお金はクワジャスイの保管下に残され、しかし約束されたメシアは一度も彼にその会計を求めることはなく、そのような財政的な寛大さと恩恵に加えて、ハズラツ・サブザダ・アブドゥル・ラティフ・シャヒード、約束されたメシアに貴重なアフガンスタイルのコートを送っていました。クワジャさんはそれを求めてこう言いました。フズール、どうかこのコートを私にお与えください。私が法廷に出廷する際に着ることができるように、その祝福の力によって私は相手側の弁護士と法廷に畏敬の念を挑かせるでしょうと。笑顔で約束されたメシャはこの美しく刺繍された貴重な岩印をクワジャ氏に与えたのです。これは前回の説教でも言及されたことです。誰かが上質な革でできたコートを持ってきて、今日も革の衣服は非常に貴重とみなされており、当時はそのように考えられていました。クワジャさんはそのコートを求めたとき、約束されたメシアはそれを彼に与え、シェイク・ハメダ・リさんは次のように述べています。彼の生涯の最後まで彼は一度も私に会計を求めることはなく、私に対して不満を抱くことも決してありませんでした。ある時、私はラホールに行って、モリヌルディンヒーが700ルピーの送金を送っており、彼はそれを持ち帰ったと。それは現金、郵便為替、または引換券の形で彼はまたいくつかの物資を購入し、そしてその後約50ルピーを残して戻ってきました。私は約束されたメシアに内約を提示し、彼はこう言いました。私がいつあなたに内約を求めたというのか。ハズレシェイク・エムディンさんは次のように語っています。ある時、約束されたメシアはこの小生にこう指示しました。アムリットサルのかがり縫い職人、ミア・ナビック・バキシのところへ来てください。約束されたメシアは手紙を書き、次のように言いました。これを彼に届けなさい。彼があなたのために購入する品物が何であれ、速やかに持ち帰り、足まで戻りなさい。翌日、私は戻るのが少し遅れ、約束されたメシアの従者であったミア・カマラブジン氏が指示を受け、急いで行きなさい。エムディのアムリットサルに使わしたが、彼はまだ戻ってない。何事もなければ良いのだが、行って確かめなさい。途中でミア・カラムディン氏は私はこう言いました。ハズレチはあなたのことを大変心配しております。私が約束されたメシアの前に姿を現すと、彼はすぐに尋ね、何か不憫なことはなかったと。私は申し上げました。フズール、何も不憫なことはありませんでした。フズール、私の安否で尋ねてくださったのを聞いただけで、私の心は大きな喜びで満たされました。彼は親切に私の状態を気遣ってくださったのです。私は費用の内約と残りの金額を提示したいと思いました。フズールはこう尋ねました。この紙は何ですかと。私はこう答えました。購入した品物リストとこれが残ったお金です。大きな愛情を込めてフズールはこう言いました。あなたと私の間に何の会計があるというのか。この残ったお金はあなた自身の必要のために使ってください。私は大喜びしました。ハズレシェイク・ヤクバリー・ファンさんは次のように語っています。ある時、ハズレ・ハキー・モラナ・ヌルディン氏が約束されたメシアだからある金額のお金を借り、彼が後に返済のためにお金を送り返したとき、約束されたメシアは不満を表し、それを返して次のようにと言いました。あなたは私たちのおかげで自分のお金と別のものであると考えているのか。ハズレシェイク・ヤクバリエル・ファニさんはさらに次のように続けます。約束されたメシアが、宣言した後、彼が全知全能から神から
宣言されたと。そして人々をまた知るようになったとき、アルラが彼に次のような切符を与えました。王たちはあなたの衣服から祝福を求めるでしょう。人は一般的に彼の衣服を求め、彼は決して拒まれませんでした。時には状況が次のようになっていました。彼が着ている衣服だけが彼の手元に残り、彼の他のすべての衣服が彼に与えられたと。ハズレシェイク・ヤクブ・アリさんは次のように言います。約束されたメシアミール・アバース・アリさんに許可を与え、ブラヒム・エムディアトの売り上げから得た収益を保持し使うこと。これは彼の寛大さと気前の良さのささやかな例に過ぎません。ハズレット・ムンシー・ザファラムさんは次のように語っています。ミルザ・ネザール・ディンさんとミルザ・イマムシンは約束されたメシアの親戚でありましたが、強固な敵対者の一人でありました。それにはかかわらず彼らが困窮し約束されたメシアに財政的支援を求めたとき、いつも彼は彼らの要請に応えました。ある時、ミルザ・ニザムディンさんは約束されたメシアに50ルピーを求めました。約束されたメシアはすぐにハフィザ・ムダリさんに指示し、その金額を彼に届け、ハズレット・ミルザ・バシーラムさんは次のように記しています。ドクター・ミー・モハマド・イスマイリさんが彼に次のように語りました。約束されたメシアのシャドウイ・カリフの時代に、アラブ人であるアブドゥル・モヒさんはかつて彼に次のように言いました。約束されたメシアの寛大さについて何と言えばいいのでしょう。彼の生涯の間、私は何の困難も経験しませんでした。何か必要なものがあるとき、いつでも私は少しの躊躇もなく彼に尋け、彼は私が必要とする以上のものを与えてくれて、実際に彼は自発的に私に与えてくださったのです。約束されたメシアが亡くなった後、約束されたメシアの初代カリフ自身もその寛大さで有名でしたが、彼は同じように私の必要を満たすことはできず、結局困難に直面した私は彼に手紙を書いて次のように言いました。あなたは確かに約束されたメシアのカリフになりましたが、私の必要を満たす点においてあなたは彼の模範を引き継いで言えません。約束されたメシアはこれこれこのように私に手渡してくれました。私の手紙を見ると約束されたメシアの初代カリフは私に財政的支援を提供してくれました。ある時、ある貧しい女性が約束されたメシアの家から米を盗み、人々は彼女を捕らえ、騒ぎ始めました。当時、約束されたメシアは部屋で仕事をしている。その騒ぎを聞いて外に出てきて、彼は貧しく、困窮し、非常に身なりが乱れた女性が手に小さな米袋を持って立っているのを見ました。約束されたメシアが事件の全容を知り、この貧しい女性の状態を観察したとき、彼は彼女に深い同情を感じ、次のように言いました。この女性は飢えて困窮しています。ですから、彼女にもう少し米を与えて行かせなさいと。そしてサッタール、神の属性を実践しなさい。この出来事をミズアブシーさんは次のように語っています。この記述においてある人は急いで次のような結論を導きつつあること。この行為は盗みの習慣を助長するものであると。言い換えれば盗みを働いた者にさらなる勇気を与えているのと。しかし、賢明な人なら理解するでしょう。その財産は約束されたメシアのものであり、そこから受け取ったのは困窮した女性であったため、これは盗みという行為を支持しているとは見なされないと。むしろそれは困窮している者を助けていると見なされます。ハディスからも証明されているのに、そのようなやむを得ない状況下では聖なる預言者もそのような人を泥棒と見なせませんでした。非常に飢えていて食べるものも劣った人であり、むしろそのような場合、彼はその人の欠点を隠したのです。これらは彼の主義に対する服従の完璧な例であります。アッラフマサリアラムハンマドわアラアブデルカルマシーヘルマウドわバリクワサラム。الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى
وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر